バカめ、この俺様にかなうはずがあるまい。さすがはルガー様、お見事でございます。こやつらの死体は私めが処理しておきますので、お先にお城へお戻りください。さて、今日もなかなかうまそうな魂を手に入れることができましたよ。答えられませんね。まだ食い足りないんですが、さすがにこっちの魂は仮面の道士様に献上しなければなりませんかね。最近ちょっと間引きすぎましたからね。我が主仮面の道士様は聖域への扉を開くにあたり、禁断の古代呪法のためにたくさんの魂を必要とされている。こうして私が途中でピンハネしているのがバレたら殺されてしまいますよ。ああ、もしもし。おや、獣人王のボンクラ息子のお帰りかね。お前、カールの命に戻る。嘘ついた。へっへー、バーカー、そんなのに引っかかるなんてまだまだガキってことよ。ま、そういう単純なバカほど魂の味は格別うまい。カールの魂もウルフにしちゃ上出来だったわよ。貴様、動かない。思わぬごちそうにありつけたわ。今お前の魂もカールのもとに送ってやるよ。私の腹の中にね。待ちなさい。何あんたたち、人の食事の邪魔をするとは許しませんよ。待て、俺がやってやる。森の中でケビンの姿を見かけたので戻ってきた。ケビンだけはこの俺の手で倒す。どうぞご自由に。話すことなど何もない。人間どもと慣れ合うような甘ったれのお前にはな。ルガー、オーケー、任せそうだ。こいつで決める。決めて切れるか。ラミューザ、どうだ。
断したか。ながらにして獣人王の後継者として格闘の奥義を教えられながら育てられたお前がルカ、俺は獣人王様から格闘奥義を喉から手が出るほど教えてもらいたかった。だからお前のことが死ぬほど羨ましかったんだ。しかし俺は一介の獣人兵、それも叶わぬ夢。ところがお前は争い事を嫌い、せっかくの教えを無駄にした。俺はそんなお前が許せず、格闘技だけはお前に負けないよう修練したのだ。十分強い獣人王の後継者、お前にこそふさわしい。ケビン、ありがとうよ。今度生まれ変わったらお前と戦って、そして完全勝利してやるぜ。その日までにできるだけ強くなっておけよ。